こんにちは、徳永ゆうきです。まあ今回の徳チャンネルはですね、まあ普段から徳永も鉄道が好きなので、まあいろいろ SNS とかには鉄道の写真を載せたりとかしてるんですけども、じゃあどれぐらいの知識を知ってんのかということを聞かれまして、いやまあでもそう、まあもうぼちぼちじゃないですかって答えたら、じゃあ鉄道クイズやりましょうということになっちゃいまして、まあ普段撮りてて写真ばっかり撮りに行くんで、知識に関しましてはいまいちちょっとぼちぼちですって言いながら、そんなね全然いいっすよっていう感じじゃないんですよね。で今こう手元にこうクイズがあるんですけども、ちょっとこれを1問ずつちょっと解いていけたらなと思います。いやだってもあのこの今ね僕が見てる画面のタイトルがてっちゃんなら答えられる鉄道クイズ、てっちゃんやねんけど、そんななんかいざクイズ形式で出されると自信がないわけでちょっと怖いんですけども、まあまあ半分は問題数の半分は答えられたらいいなぁなんて思ってますけども、どうしようこれで知識ないところバレたらどうする。それはそれでいいか別に、あくまでも撮り鉄なんで写真撮るのが好きなだけであって、その知識に関してはかもしれないしって言うて保険をかけときます。では早速行ってみたいなと思います。さあてっちゃんなら答えられる鉄道クイズ、じゃじゃん。鉄道の日はいつ？これはもう、ですよね。ですよ。はい、鉄道の日は10月の14日だと思います。答えを見てみましょう。10月の14日、一番上正解でございます。ありがとうございます。幸先のいいスタートでございます。10月14日、日本初の鉄道開業したのが明治5年の、10月14日ということで、これは良かったね。いいスタート。明治5年ですって。すごい昔ですね。今、令和ですからね。では、次の問題です。鉄腕アトムが流れている次の駅はどれ？これ3択ですね。新大久保、目白、高田馬場。これはもう有名でございますね。高田馬場でございますね。さあ、答えはドン。はい、答え。高田馬場でございます。これね、到着メロディーがね、発車メロディーが。鉄腕アトムやったんかな、山手線のホームですね、まあ、山手線と西武線が走ってるんですけど、山手線ホーム鉄腕アトムが流れてるということでございます。いい感じですね。2問いい感じですよ。次の問題です。ドン。東海道新幹線が走る都府県を東京から新大阪まで並べると、その間にある府県はすべて答えよ。東海道新幹線が走る都府県を東京から新大阪まで並べると、だから出発東京でしょ、東からスタートして神奈川、新横とかどうかね、神奈川で、静岡に入るってこと？神奈川、熱海か静岡。で、静岡が長いの。なんか5個か6個ぐらいなんか、あんの、駅。で、愛知に入るのかな。待って。そんなすぐ愛知行く？小田原、熱海、三島、新富士、静岡、掛川、浜松。とかですよね。神奈川、静岡、愛知、三河安城って愛知県、豊橋市とか。あ、でも豊橋とか入るか。愛知、岐阜、滋賀、
京都、大阪ですね。ということはちょっと待って、東京が新、東京、東京からスタートして、神奈川、静岡、愛知、岐阜、滋賀、京都、大阪でいきましょう。では答え見ますと、答えは神奈川、静岡、愛知、岐阜、滋賀、京都ということで、ありがとうございます。よかったー。これドキドキすんね、こういう問題。そうなの、静岡がほんでめっちゃ駅があってね、あんのよね。なんか嬉しいな。では次の問題です。ちょっと待って、貨物か。あー、貨物、これ関西とかでよう見んのよ。 EF200 か、200等が桃太郎やから。写真の形式、こう貨物列車の、よく JR 貨物が所有するも、これ引退したんじゃないかな、この間。引退中か。あれ ?EF200 でしたっけ ?EH500 が金太郎。EF66 がサメ。いいな。EF65 でもない、64、65でもないし。EF75 でもないし。EF200! ああ、怖いな。そういう問題も来んのね、これ。頼むな。EF210 は桃太郎やね。200と。200でいきます。EF200。答えを見てみます。と。おーし !EF200! 合ってました。よかった。ありがとうございます。これドキドキするわ。いや、EF200、これね、よく、僕も関西出身なんで、吹田という、まあ、機関区、とか、あと、貨物ターミナル駅がね、いっぱい貨物駅がありまして、そこでね、ちょくちょく見てました。EF200 ということで、ありがとうございます。では、次の問題、と。第5問。その EF200 型と呼ばれる電気機関車が引退した理由はいろいろありますが、引退のとどめを刺したと言ってもいい、理由は次のうちどれ ?1 番、貨物列車の減便。2番、製造元からの部品供給の停止。3番、乗務員不足。これ2番じゃない？減便をされ、減便、いやでも、ここ最近貨物もう一回見直されてますから、運転手不足なのは多分トラックの方なんですよ。で、環境にもいいんですよ、鉄道って。そういう排気ガスとか、トラックと比べて出ないから。で、乗務員不足でもないような気がするんだよな。だから製造元からの部品供給停止。違う？減便？じゃあ、絞ります。製造元からの部品供給停止。ちょっとこれで行ってみたいなと思います。答えを。ドン。製造元からの部品供給の停止でございます。ありがとうございます。いやー、嬉しいですね。いや、これでも、消去法で行くと、そうなんですよね。減便は多分してない。乗員不足もあんま聞いたことなかったんで。ということで、その2番の部品供給停止。やりました。 いいですね。ありがとうございます。ではこの次に行きたいと思います。ドン。うわ、東京メトロ全然分かれへん。1988年6月8日、東京メトロ有楽町線が全線開業いたしました。この日から東側の終点は新木場となりましたが、それまでは何駅だったでしょうか。ちょっと待てよ。有楽町線、まず東京メトロの路線図が頭に入ってない。有楽町じゃない、大手町、有楽町。え、待って、やべ、
大阪出身やからな。そう、今新木場やね。ああ、これ分かれへん。もう絶対見てる鉄道ファン、分かるよね。地下鉄は分かれへん。どこ？新木場より手前ってことよね。大手町。有楽町か、じゃあ。まずどこ走ってんねん、有楽町線って。豊洲やん。違う。豊洲って折り返し線、引き込み線あるよな。あっこうじゃないのかな。あ、わかん、ごめんなさい。豊洲、ちょっととりあえず豊洲とかにしてみます。あれ、有楽町線ですよね、豊洲って新規場の駅は。あ、わかれへん、ごめんなさい。豊洲、答え見ます。新富町かよ！そうなんや。新富町。初めて開業したのは1974年、池袋から銀座1丁目間。で、その後、1980年に、銀座1丁目から新富町が開業して、で、88年、新富町から、新木場が開通するまでは、終点新富町をやったってことですね。そうか、豊洲の、もう一個手前なんか、新富町って。惜しかったな。そうか、豊洲じゃない、引っ掛けやん、これ。うわー、やばい。では、次の問題。なんかこれやっぱ悔しいわ。鉄道ファンとして答えられへんって。こういう問題が来るのね。次の問題です。ドン。この特急列車の名前は、これも簡単です。浜風ですよ、これ。キハ181じゃないですか。あ、183？ 181やね。これはもう大阪生まれですから。この選択肢、あ、選択肢一応読み上げますね。松風、浜風、潮風。磯風、まあ、全部風がついてるわけですけども、これはね、簡単ですね。ありがとうございます。これはキハ181系浜風、ドン。ありがとうございます。浜風でございます。あ、嬉しいですね。特急浜風、大阪、浜坂、鳥取を結ぶ国鉄時代から、現存する特急型の機動車。磯風はすでに廃止、潮風は岡山と松山を結ぶ電車特急、松風は現在のスーパー松風と、ことになります。昔これ1パー1やったっけ。やっぱ俺形式言っちゃったけど、これ間違ってるから。昔はね、国鉄型の、車両があったんですけども、新型の、JR 型の特急が今の形の浜風ということで、これはよく大阪駅で見ておりました。ありがとうございます。いつね、そう、こういうやつをもっとちゃんと来てほしいですけどね。次の問題いきます。ドン。あ、写真がね、今出してる先ほどの答えの、あ、いい、あ、でもこの潮風のカーブいいな。こういう写真好きです、徳永。そう、磯風、この国鉄型の特急色っていうのはね、いいですよね。うわ、懐かしい。これね、浜風の色がちょっと茶色がかった浜風の塗装のやつもあったんですよね。スーパー松風は今のやつですね。2両編成、この間どこやったっけな、松江かどっかで見たな、お仕事で。では次です。東武鉄道東京スカイツリー駅の開所前の駅名は、これも選択制ですね。西押上、成平橋、東橋、押上一丁目。これはね、もう簡単ですよ。成平橋。これはね、間違いないと思います。では答えを見ます。と、成平橋。ありがとうございます。これはね、徳永も知ってました。2012年3月17日に、成平橋駅から、東京スカイツリー駅に開所されました。ちなみに東橋駅は1902年に開業した当初の駅名あるということでございます。ありがとう。これラッキー問題でしたね。まあ、次の問題です。
これ運転停止、あ、問題あります。東京駅を発車した寝台特急下りサンライズ出雲瀬戸は横浜駅に停車します。ではその次に停車する駅はどこ？静岡じゃない？熱海で運転停車をするのかな？熱海で多分乗務員交代するんですよ。だから一回止まるんですよ。これは乗客扱いする駅ってことですよね。乗務員交代で泊まる駅も含むってことですか、うん、あ、じゃあ熱海かな。だって JR 東から東海にまたがるんで熱海 で熱海の次静岡に泊まったような、この間乗ったんですよ僕。ここで出雲まで行きましたんで熱海、小田原じゃないよな。いや、多分ね、熱海で乗務員交代するから熱海やと思います。で、その次に静岡だと思います。では、答え見てみます。ドン！熱海！よいしょ！ありがとうございます。いやー、ありがとうございます。あ、熱海も普通に、あれか、乗降扱いするんか。あ、でも、違うの、あ、沼津も止まってたわ。下りは横浜、熱海、沼津、富士、静岡の順に泊まるということでございます。いや、よかった。この間、番組のロケで、サンライズ出雲乗ったところでしたんで、よかったです。ありがとうございます。これもサービス問題です。でもちょっとドキッとしますね、これのね。はい。では、次の問題です。出た！これらのディズニー映画のテーマ曲の中で駅の発車メロディーにならなかったのはどれ？わ、俺英語読まれへんねんけど、なんかリトルマーメイドのやつと美女と野獣のやつと、アナと雪の女王とアラジン。そういうやつさ、そういうやつ持ってくるの？これもカンカンしかないよね。駅名はならなかったやつですね。じゃあ3つは鳴ってるってことよね。ララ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 両方分かれへんの歌。パートオブユアワールドっていうのこれ。マジか。アラジンとアナ雪はあると思うんだ。違うかな。ありのままでって阪神電車がやってなかったっけ。やってなかったか。それも、てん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 、聞いたことないっちゃない？うわ、分かれへん、これ。勘やな。じゃあ、美女と野獣。いや、違うな。アラジンにしよう。アホーニョーワー。最近またアラジン、どうなんやろ、分かれへんな。リトルマーメイドにします。もうこれ勘です、すいません。では答えいきます。リトルマーメイド。あー、アラジンやったー。あー、そう、大井町。答えは
ホールニューワールドアラジンよりということで、美女と野獣と リトルマーメイド、臨海線大井町か、地下やな。レッドイット GO は京王線の舞浜駅ということで、どちらも期間限定でということでございます。うわー、じゃあアラジン合ってたやん俺。そうか、うわめちゃめちゃ最後の最後に悔しいなこれ。うわということで、全問題終了かな、これでですね、全問題終了いたしました。僕は何問外した？アラジンと新富町か、この2問だから、まあまあ全半分以上答えられてるということなんで、まあでも一番いいのは全問正解が理想やったんですけども、いや最後にこれはちょっと悔しいな。ということで皆さんは何問答えられたんでしょうか。ね、ちょっと最後のこれはきつかったですね。ということで、徳永の鉄道知識というのはこんなもんでございます。皆さんの鉄道知識はどんな感じだったでしょうか。ぜひまたね、もっともっと鉄道クイズっていっぱいあると思うんで、もうまた機会があればまた違った問題にもチャレンジしたいなと思います。ということで以上、鉄道クイズでした。ありがとうございました。